どうも、さんです。有して黑暗欧部圆环终于是到货了。那原本呢应该是今年2月份就到货了，但是万代这边呢是整整晚了1个月，然后今天早上才刚刚收到。我给大家先让看一下的外包装，正面的设计呢还是非常帅。这边呢是加古拉斯加古拉，旁边呢是欧布奥特曼中的最终 BOSS 马加巴斯大蛇。那侧面呢主要是欧布奥特曼中出现的一些魔王兽，上面下面是欧布灵龟的一个 logo。我给大家先让我们来开箱。那可以看到整个套装的内容呢和之前UR的欧部圆环还是差不多的。首先呢是一个黑暗欧部圆环的一个本体，这边呢是一个支架，然后呢这边是有20张的融合卡牌，等一下给大家听一下音效。最后呢是一张非常简单的一张只有正反面 A4 大小的一个说明书，主要的说明呢应该还是需要去扫这个2维码才能自己去下载。我给大家咱们先简单来看一下这次黑暗欧部圆环的外形啊，然后把之前的UR欧部圆环拿出来和它对比一下，发现呢除了涂装和这个灯管的颜色不一样之外，其他所有的外形包括按钮的位置都是完全一模一样的，所以就是一个同模换色。那大家记不记得之前我这个UR欧部圆环在音效触发方面是有问题的，然后我找万代呢换了一个，希望这次的黑暗欧部圆环不要有问题啊。但是呢我这边简单检查了一下它的外表的一个涂装，很遗憾，这个运气不怎么样啊。不知道能不能看清啊？这边呢，在涂装方面是有一点瑕疵的，不是很完美。这个问题呢，的确不是很大，但是呢，之前的欧部圆环并没有这个问题，所以说我在犹豫啊，是不是要找万代再换一个？那不管怎么样，咱们先来听一下这些卡牌的融合音效。卡牌方面，这次一共是提供了20张卡牌，那所有的卡牌都是还原剧中的一个设计，名字呢我就不一个报了。除了原先剧中所使用的卡牌之外，这边还是提供了全新的4张卡牌，包括 Selenga、Wingudan、Kingjo 和 Ultraloid Zero。我呢接下来介绍一下黑暗欧部圆环的音效。那这次呢一共是提供了2种音效模式，分别是黑暗欧部圆环音效模式和 Jagulas Jagula 音效模式。那黑暗欧部圆环模式主要是用来融合或者召唤怪兽的。那 Jagulas Jagula 模式其实也差不多，但是呢它会额外再增加剧中的很多台词或者对话音效。那么现在简单玩一下黑暗欧部圆环模式，然后就直接切换了 Jagulas Jagula 模式。我们先来开机。那这次黑暗欧部圆环呢也是搭载了动作感应装置，所以说咱们就用这2张卡牌来演示一下融合 Jack Pound 的一个音效。OK，那接下来咱们就直接来演示 Jagulas Jagula 模式下的音效。咱们先来开机。那 Jagulas Jagula 模式下呢，一共是有5种不同情景下的怪兽召唤或者融合音效，咱们一起来听一下。首先是马加古兰特 King 马加古兰特王的召唤音效。戦士に封印された土の魔王獣マガグランドキングよ、この怪獣たちのパワーを食らい悠久の眠りより目覚めよ。お前の吹くメロディーよりもっといい音色を聞かせてやる。魔王獣の雄たけびよ。は土から生まれ土に帰る。命は一瞬の灯火。この世は一瞬の夢。这就是马加洛奇马加大蛇的召唤音效。よみがれ、魔王獣の頂点に立ちたい魔王獣。
接下来是 Zeppano 的融合音效。ゼルトリオパンドリオお前たちの力いただくぞ。超合体ゼッパンドル这就是阿里本塔的召唤音效。やっと現れたなオーブ怪獣じゃない鳥獣アリブンタだ。那最后一个模式呢，是使用这4张新卡的一个召唤音效。那4张卡呢，分别对应了4种不同的这个召唤音效，咱们依次来听一下。なんか別のおもちゃで遊んでみるか。さすが日本支部の誇る特空機セブンが信じるなって教えただろ。然后这次还说了把怪兽卡牌化的一个音效，一共呢支持这4张卡牌，咱们可以来听一下。所以呢，接下来咱们就来演示一下 BGM 和台词音效。那 BGM 一共是有5种，但是每一种都非常的长，而台词呢多达97句，因此呢，咱们就把 BGM 和台词一起来演示。相変わらずひどいメロディーだ。せっかくのいいムードが台無しだ。運命の再会だぞ。随分荒っぽいご挨拶だな。この星の生命など全て土倉に返してやる。かっこいいね。まあせいぜい頑張れよ。お前の吹くメロディーよりもっといい音色を聞かせてやろう。魔王獣の雄たけびよ。何をしている。こんなものじゃないはずだ。お前は選ばれた戦士だった。なあ、光の戦士。どうした。もっと俺を楽しませてくれ。では皆様、今宵はこれにて失礼。さて最後に笑うのは誰かな。空は夜明け前が一番美しい。暁の空。
それは新たな世界の幕開けを感じさせてくれる。釣れないな。どうしてそこまで人間に執着するかね。たかが人間ごときに惑わされるか。本当の力を失っちまったんだ。ありがたいウルトラマンさんの力を借りなきゃ戦うこともできない。所詮その程度のお前が闇の力に歯向かおうなんざ愚かしいんだ。だったら本気でかかってこいよ。ウルトラマンオーブ、ついに我が手に来たか。最後のカード。お前と直接やり合うのも俺が最後かな。探し物はこれですか。なんかお前かっこ悪いよ。ハイズ、ヒョロのカードも使いやがった。なんでなんなんだよ。一度ぐらい俺に絡めろよ。俺を笑いに来たのか。かっこよかったよお前。全てを破壊し尽くすお前の姿、惚れ惚れしたな。俺は潔く負けを認める。楽しかっただろう。強大な力を手に入れて全てを破壊するのは。いいか無理だ。所詮お前も俺と同類だ。楽しめ。覚えているか。お前が引きちぎった長持ちの尻尾だ。さあ始めようか。どこだダイ。どこだ。全力で来い。俺に太刀打ちできるのは闇のカードだけだ。無理。お前の闇はそんなもんか。お前はまた大切なものを守れなかったんだ。終わりだな。さあウルトラマン。お前もいずれ現実に打ちのめされることになる。地獄からの誘いに身を委ねろ。この星の奥底にまだ闇の力が眠っていたとはね。この星がなくなる前に消滅してやる。俺の方が優れていることをやってみたぞ。この時も皮肉だよなガイア。お前の存在が俺を強くする。お前の憎しみから生まれた必殺剣、受け取れ。邪神剣、新月様。そんなものか。正義に選ばれし者の力は闇の力、思い知るがいい。さあこの一発で地獄へ行け。くだらねえ人形なんてかまんか。それがお前の弱さだ。守れ。最後の魔王獣が現れ、この星は食われる。終わりの始まりの星。それは8つの地脈が交わる東京の聖地。滅びの時、2時間後に迫った。宴会とは嬉しいね。滅びゆく人間どもに真実を教えてやっただけ。引き金を引くのは俺じゃない。人間自身さ。恐怖に駆られた人間ほど恐
力がマガタのオロチをこの星を地獄に突き落とすのさ。星の全てを食い尽くす超大魔王獣マガタのオロチだ。お前に倒せるかな。そうだ、しっかりしろライム。実に勇気ある戦いだった。だがまだ終わりじゃないぞ。いや、終わらせない。本当の地獄はこんなもんじゃないぞ。お前にマガタノオロチは倒せない。そしてこの女も救えない。お前が愛したこの地球は消えてなくなるんだ。唯一永遠なものが何かわかるかなあ、ガイ。それは何もない暗黒だよ。お前の中にも俺の中にも誰の中にもある闇だ。埋まらない心の穴なんだよ。おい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 、今さら愛だ希望だっていうセリフでこの状況がどうこうなると思ってんのか。は俺が何もかもぶった切ってやる。弱いものを放っておけないのがガイの弱点だ。なぜ俺も同じこと。何なんだよ。何がしてんの俺と一緒にいて。撃てウルトラマンオーブ。じゃあなぜだ。なぜお前なんだ。何人が挑んだと思っている。覚悟を決めろ。お前がウルトラマンオーブなんだ。なすべきことを伝えている。お前に、いや俺たちにできない約束などするな。誰一人犠牲を出さない戦いをする。不可能だ。限界は思い出どうこうできない限界かな。目の前にあるものしか見ないから先を読んだ戦いができない。だから助言を聞け。自分を認めてやるのは大事なことだ。自分を信じない奴は何をやっても変なバカりだ。争いは感情から始まる。憎い、誰かを守りたい、そんな感情だ。だが戦いの真っ只中において感情なんて邪魔になるだけだ。これから学ぶことはたくさんある。ありすぎて泣くぞ。お前は選手としての自覚がなさすぎる。もう少し背後にも気を配っておけ。たまには難しいことを考えろ。あいつ最後に手を抜きやがった。ガイ、お前どこまで。よせよせ、見事。力だ。力があれば無残だ。目の前で俺にもっと力が。待てよ、俺は敵か。俺は光の戦士になれるはずだった。助けたんだ。俺はこの星を、あんたら全員を。見てみろ、戦いは終わってるぞ。言っただろ。犠牲を出さないなんて夢物語だ。ガイ、お前のサポートはもうしない。それは命令か。お前の助けなどいるか。そんな世界つまんねえって言ってんだろ。ガイ、お前はみんなを救うんだろ。お前は光の戦士に選ばれたんだ。負けるな、ガイ。あいつを倒して俺は光の戦士を超える。俺を侮るんだ。いろいろあってな、就職したんだぜ俺。褒めてくれよな。ついに戻ってきたかったクリング。だからお嬢さんは甘いって言うんだよ。いい加減俺のキャラクターを理解しろ。さあクライマックスだ。
正義の味方って、めんどくせえ。あ、こいつは、宇宙で一番よこしまな心の持ち主のもとにやってくる。ダークリング、愛してるぜ。悪いがデートはまた今度だ。お嬢さんせいぜい頑張りな。ジャグラスジャグラ。怪しいものじゃ。怪しいか。今のところは敵ではない。シャルウィーゲンス。俺の宇宙の部屋守っておる。なんてね。守り抜いた後でてめえをぶっ潰す。来た。宇宙の平和なんか知るか。てめえより先にギルバリスの弱点見つけてやろうと思ったら、とんだ災難だぜ。てめえを倒すまで、死んでも変わってやるもんか。